さて、テレビの前の奥様方、お嬢様方、よろしいですかな。十分にチョコレートを溶かして熱しましたら、それを先ほど用意した冷水のボウルに入れて冷やします。その間は混ぜて混ぜて混ぜて、ぼんやりしていると縁から固まってしまいますよ。一度溶かした男心は冷めさせないように混ぜて混ぜてとろけさせましょう。以上でテンパリングは完了です。続きまして、このチョコを円状の一口サイズに絞り出してまいりましょう。ほら、素敵ですね。チョコのクッキーみたいですね。そしてその上にさまざまな飾り付けをして、あなただけのオリジナリティを出してみましょう。私からは基本中の基本ということで、ナッツ類をおすすめしておきましょう。アーモンドにピスタチオにカシューナッツ、くるみにハジャも素敵です。悪魔のスペシャルレシピとしましては、ダチュラの種にエンジェルトランペットの添え花付きで飾り立てるのもおすすめ。食べるとあら不思議、意中の彼の本当の思い人の名前が聞き出せてしまうかも。バレンタインは乙女の夢の祭典。あなたの素敵で大切な一日が生涯の記念となるよう、この炉の上心よりお祈り申し上げておりますよ。もちろん今回は人間が食べますので、毒草はよしておきましょう。これを冷蔵庫で冷やしましたら完成です。さあ奥様方、拍手拍手。お嬢様もバレンタインチョコくらい手作りなさればいいのに。拙いチョコの方が殿方のハートをわしづかみできちゃう時もあるのですがね。出てきて結構ですよ。調理の間気配を消してくださりありがとうございます。その気遣いのご褒美に皆さんにもお裾分けしてあげましょう。いやー、ロノウェ様、太っ腹。申し訳ありません、ロノウェ様。つい覗き見のような真似事を。いえいえ、いいんですよ。7姉妹の皆さんとて皆乙女。バレンタインにハートがときめかないわけもない。皆さんが興味津々なのは当然のことですよ。ロノウェ様、食べてもいいですか？早く食べたい、早く食べたい。もうベルゼは少しはおとなしくできないの？せいてはことを仕損じるっていうのよ。お待ちなさい皆さん。確かに私はチョコをお裾分けするとは申し上げましたが、食べていいとは一言も申していませんよ。そんな。食べちゃいけないチョコなんて、そんなのあんまりです。拷問です。ベルゼにお仕置きするときにはこれからそうすることといたしましょう。いいですか皆さん。これはバレンタインのチョコですよ。
女性が男性にチョコを贈る素敵な一日のためのチョコレートです。なるほど。つまり私たちにそのチョコを男性に配れと？違いますよ、ルシファー。配るのではありません。皆さんの気になる男性の方にプレゼントしてくるのです。せっかくのバレンタインデーではありませんか。本編世界では殺したの殺されたの物騒なとばかり。せっかくの舞台裏の余興ではありませんか。たまには皆さんも乙女らしい甘酸っぱい気持ちを楽しんできてください。それが私から皆さんへのお裾分けでございますよ。本当に気になるってどうしたらいいのかわからない。素敵。ありがとうございます、ロノエ様。誰にチョコをあげちゃおっかな。そうそう、アスモが一番素直ですね。いい子いい子してあげましょう。さあ皆さん、一つずつ。異性に気になる人がいなければ同性でも結構ですよ。とにかく絶対に一人一つ誰かに渡すよ。渡さなかったら渡さなかったらというわけだ。各自7姉妹の一員として見事本任務を全うしてもらいたい。以上、チレ。お姉様。何あんた渡す相手決まってるの？誰そんなの決まってるじゃない。エピソード4から登場の素敵な白馬の王子様、天草十座様に決まってるじゃない。天草ね。はあ、なるほど。それは考えなかった。いやだ、お姉様方。新しい男性キャラは全部チェックしてなきゃ。素敵じゃない、十座様。容姿もイケてるし、ストイックで野生味あるのにやぼったくないし。私一番乗り。天草様、はい、バレンタインのチョコレートです。受け取ってください。あいつ勇気あるわね。こういうのってしどろもどろと回りくどく渡すのが情緒じゃないの？男は割と早い者勝ちと聞く。今時木陰から見守る狙撃型恋愛は流行らんのか。それにしてもあの子、もうちょっと恥じらいとかないの？もう真正面からあけすけに。最近の若い子はサンクス、キュートなお嬢さん。君の手作りかい？はい、そうです。天草様のために手作りしました。
あいつ抜けなきゃと嘘をついてるわ。天草には本当にアスモの手作りかどうか検証不能よ。悪魔の証明ね。それにしてもアスモね、手慣れているな。普段からイメージトレーニングを欠かさないに違いない。何やってんのよ私たち。一番下の妹に先陣を切られちゃったわよ。恥ずかしくないの？天草様、ああいつすごいわね。初めてアスモに戦慄したわ。いいなあ、美味しそうだなあ。どうしてあげなきゃいけないの？自分で食べちゃいたい。素敵なお味だったぜ、お嬢さん。こりゃ俺もホワイトデーには負けないお返しをしないとな。本当ですか、天草様？楽しみに待ってますね。そうか、チョコをプレゼントすればホワイトデーに倍返し3倍返しなんだ。わらしべ長者作戦ね。今ここでチョコを我慢すればホワイトデーにはそれ以上のお返しが。ベルゼバカじゃないもん。たくさんのお返しのために1ヶ月くらい我慢できるもん。はあ。私にですか？はい、ゴーダ様。あなたのことを思って最高のチョコを作りました。ぜひどうか召し上がってください。いやまさかこの年にもなってこんな若い女の子からこんなにも美味しそうなチョコをもらえるとは。照れますな。さあさあ召し上がれ召し上がれ。そしてホワイトデーには3倍のお返しをくださいな。お口に召しませんか？お嬢さん、このチョコはあなたの手作りと申しましたか？ええ、そうです。私が作りました。ありがとう、お嬢さん。どうやらこのゴーダしばらくぬるま湯で寝ぼけきっていたようです。これほどの腕前とは。これはもはや私への挑戦。そうですね、お嬢さん。こんな若い少女がこんなにも素晴らしいチョコを。ホワイトデーまで1ヶ月。今からベルギーに行って修行を。このゴーダ味でだけは負けられん。うわー！なるほどね。まあだいぶ容量は分かりました。あまり構えても仕方がないんで私もさっくり渡してきます。何
何マモン、誰に渡すかもう決まってるの？チョコレートだ。あんただけの分じゃないわよ。エンジェ様と分けっこよ。あれ、エンジェ様は？バトラや天草にチョコをあげるって言って銀座までお買い物。ああ、エンジェ様って手作りよりマネーパワーで片付ける方でしたっけ？じゃあそのうち帰ってくるかな。エンジェも自分の分のチョコが待ってるとは思わずきっとびっくり。エンジェを驚かしちゃおう。それいいアイデア。あとマリア卿も呼んでらっしゃい。バレンタインに女の子がチョコを食べちゃいけないってルールはないはずだわ。早く食べたい。マモンのチョコ早く食べたい。一個だけつまみ食いする？つまみ食いする。私もつまみ食いしたくなっちゃう。サク太郎、もう我慢できない。モフモフさせて。うきゅうにゅやめてマモン。モフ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 。ねえねえ、耳も噛んでいい？ダメだよダメだよ。マモンのやつ、あいつもなかなか容量がいいわ。ほのぼのといい話に持っていきつつ、さりげにサク太郎を独占してるわ。サク太郎は私たちみんなの共有物なのに。次は誰？なんだか末っ子から順番みたいな感じだわ。となれば次は私が行こう。ベルフェ、心当たりはあるの？いわゆる思い人というやつはいないが、縁のあった人間はいる。ああ、わかった。妻帯者に送るのはフェアかどうかわからんが、公的種の証としてこれを送る。まさかお嬢ちゃんからもらえるとは思わなかったぜ。ありがとう。どうだいその子は、元気でやってるか？まあいつも通りにやっている。お前さんは悪魔のくせに律儀すぎる。ほら、そういう女がしなくていい気苦労を背負い込んでるところを嫌になるほど見てきた。陰で苦労してねえか、それだけが心配だ。心配されるようなことなんてないぞ。私は模範的な家具だから、そこはうまくやっている。少しずるくなれよ。その方が可愛いぜ。お前はずるくとはどういうことか。お前肩が近いというかタバコ臭い。いいか、ずるさってのはな、耳を貸せ。こっそり教えてやるよ。耳をか？わかった。大人だ。
しねえ。これ以上は見ちゃダメよ、ダメよ。あいつひどいわ。奥さんいるのに女の子口説くなんてひどいわ。あれ、ルビア姉がいない？やだ、女の子にチョコもらっちゃった。でもありがとう、嬉しいわ。嫉妬を司る私が嫉妬で負けたからね。あんたにも一応一目置いてんの。そんなので尊敬されたくないわ。あら素敵。これ手作りなの？美味しそう。きっと美味しいわよ。先にベルフェにもらったルドルフも美味しいよ。え、何の話？ねえ、いいのかしら。それって浮気じゃないの？そんなことないわよ。ルドルフさんは私一筋だもの。浮気なんかしないわよ。24×365 23987562395733。さすがは嫉妬のお師匠様。もっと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 惚れ惚れしちゃう嫉妬をもっと見せて。いらない。なんで素直に受け取らないのよ。別に怪しいものなんか入ってないわよ。普通のチョコよ。受け取りなさいよ。貴様からそんなものをもらう言われはない。それはバレンタインデーとかいうやつよ。そんなのどうでもいいでしょ。いいから早くもらいなさい。女に恥をかかせるつもり？この青ビョータン。なんだと。僕を愚弄するためだけにここまで来たというのか。消え失せろ。貴様からは何の施しも受けない。何よ、そんなに怒ることないでしょ。チョコを渡したら消えるわよ。早く受け取んなさい。私だっていやいややってるんだから。カノンくんいる？今暇かな？うわっ！お前、煉獄の7姉妹の。なんで私だけうまくいかないのよ。他の妹たちはみんなうまくいってるのに。カノン君にちょっかいを出すな。どっか行け、魔女の家具め。お前一人なら私とカノン君の敵じゃないんだぞ。こいつエピソード4で急に戦闘力上げたからっていい気になって
お前一人なら僕一人だって遅れは取らないぞ。何よこれ。私はチョコを渡しに来ただけでしょ。バレンタインじゃないの。なんでこんな目に遭わされなくちゃならないのよ。なんで私だけうまくいかないの。みんなはうまくいったのに、どうして私だけ。どうしてよ、どうしてよ、わけわかんない。わけわかんねえのはお前の方だぜ。どうせお前のチョコなんて怪しい毒か何か入ってるんだろ。そんなのカノン君に食わせられるか。お願いだからもらいなさいよ。なんで私がこんなにまで必死になってチョコ渡さなきゃならないのよ。どこまで私に恥をかかせれば気が済むのよ。バカ恥知らず。覚えてなさいよ。今度きっと殺してやる。なんなんだあいつは。二度と来るな。ダメだぜ。悪魔のチョコなんて食べちゃう。絶対に何か入ってるに決まってる。これは私の方で処分しておくから。それくらい僕の方で処分しますので。ダメ。私が処分するぜ。カノン君は箱にも触れちゃダメ。それにしても何しに来たんだあいつは。悪魔なだけに魔が差したんだろうぜ。あ、それよりカノン君、これ。やだ、サタンお姉様、みっともない。チョコ一つ満足に渡せないなんて情けない。どうしたものかしら。トラブらないであっさりと受け取ってくれそうな男はいないかしら。誰かに渡したということにしてこっそり処分しちゃった方がいいかも。ルシネーの考えてることなんてお見通しなんだから。私たちには威張り散らすくせにいつもこっそり逃げ出すのがルシネーなんだから。さあさあお前たち、ルシネーを逃がすんじゃないよ。お姉様、ねえルシファーお姉様、お姉様は誰にチョコをあげるのかしら。長女にふさわしい優雅で素敵で、そして濃密な愛のバレンタインを見せてくださるのよね。
おう、太もも姉ちゃんたちか。相変わらず姉妹仲良くやってんな。後ろ宮バトラー。そうよ。煉獄の七姉妹はみんな仲良しなの。ねえみんな。仲良しでーす。あ、なんだその箱。ああ、そうか、バレンタインだもんな。お前たちも普段物騒なことを言ってる割には可愛げのあるとこもあるんだな。後ろ宮バトラー。あ？なんだい太もも姉ちゃん。太ももじゃないわよ。ルシファーって名前があるわよ。そりゃすまねえな。で、そのルシファーちゃまが何か用か。俺にそれ。受け取ってください。お願いします。ありがとな。今日ばっかりはえぐるだのぶっ殺すだのは休戦だぜ。ありがたく頂戴するぜ。こりゃすげえな。お前の手作りか？そんなところよ。うん、うめえうめえ。ありがとなルシファー。お前結構料理のセンスあるぜ。物騒なことはやめて普通に嫁さん修行した方が向いてると思うぜ。それは我ら家具への最大の侮辱。聞き捨てならない。冗談冗談。じゃあな、ごちそうさま。ホワイトデーには期待しろよ。See you again。見たか。長女ルシファーにかかればバレンタインなどちょろいもんよ。あの人間風情がホワイトデーに何をお返ししてくれるのか楽しみだわ。やるわね、ルシネーの分際で。運が良かったのよ。あそこで都合よくバトラが現れるなんて。運も実力のうちよ。よかったよかった。本当によかった。これで煉獄の七姉妹は一応は任務達成。ロノエ様にお褒めの言葉がいただけるというものだわ。サタン姉の無様なのを除いてね。あれもまた作戦よ。ああいう渡し方もあるのよ。サタン姉の技は深いな。王道ツンデレだね。デレがないけど。見事だわ。我らこそは煉獄の七姉妹。さあさあ、ロノエ様に任務完了の報告よ。お姉様。それはよかった。楽しい一日になりましたね。皆さんは下がって結構ですよ。お疲れ様でした。かしこまりました。失礼します。失礼します、ロノエ様。
ま、年に一度の甘酸っぱい日でございます。たまにはこんなストーリーもおよろしいのではないでしょうか。私も実にチョコをお裾分けした甲斐があったというものです。え？オチ？ああ、もちろんありますとも。その大役は我らが主であるベアトリーチェお嬢様にお願い申し上げましょう。どうぞカメラをそちらの方に。お、いたいた。ようバトラー、探したぞ。ハッピーバレンタイン。なんだよベアト、お前までバレンタインに浮かれてるのかよ。まさかお前までチョコを持ってきたってんじゃないだろうな。光栄であろう、誉れであろう。わらわからそなたにバレンタインチョコレートの進呈であるぞ。正座して受け取るがよいぞ。お前までバレンタインかよ。おめでてえ魔女だな。どうせ食うとなんかおかしくなる毒でも入ってんだろ。しっけえな。こう見えてもわらわは空気を読める魔女であるぞ。そりゃあ食べたらアヒアヒになる薬やイヤンイヤンになっちゃう薬をゴリゴリと混ぜてはみたいぞ。しかしわらわは薬などに頼るのは邪道だから、そんなものに頼ったりはしないのだ。ますますに信用できねえな。まあ気持ちだけは受け取ってやるぜ。食うかどうかは別だがな。食うがよいぞ、食うがよいぞ。わらわの心のこもった手作りである。そっか、手作りってんなら一応拝んでおかねえとな。どれ、黄金の魔女様の料理の腕前を拝見させてもらおうじゃねえか。さあ箱を開け驚くがよいぞ。どれ？おや、これは。どうだ、うまそうなチョコであろう。わらわの手作りであるぞ。おいちょっと待てベアト、このチョコ本当にお前の手作りなのか？うん、そうであるぞ。お前のために心を込めて作ったのであるぞ。副賞要求、このチョコはベアトリーチェの手作りである。このなんでだ。そら思った通りだ。何が手作りだ、いい加減なこと言いやがって。俺は知ってんだよ。これルシファーに作ってもらったんだろ。ルシファー？なんでルシファー？確かにルシファーのチョコはうまかった。あいつ物騒なことばっかりしてる割にはなかなかチョコ作るのうまいよな。もう少しおしとやかになって花嫁修行を積めばいい嫁さんになれるぜきっと。ホワイトデーにはふるってお返しをしてやるつもりだ。だがお前はなんだ？人にチョコを作ってもらってそれをイケシャーシャーと自分が手作りしたと嘘をつくとは。お前みたいな嘘つきのチョコはいらん。そんな
ルシファー、わらわの家具の分際でよくもバトラに告げ口したな。というかあいつめ、ロノウェが作ったチョコなのに自分が作ったとか嘘をつきよって。嘘をつくとはけしからんやつ。せっかんなお仕置きだ、拷問だ。